すいていってもらっていいですか。でこれ時間かかっていいんで一台一台丁寧に入れてみてください。いきますね。これもうここから上がっていって、これじゃあちょっとこれスキー用の僕の水ないんで、これここのパネルだけ僕行かせていただいていいですか。はい、いきます。じゃあこの下パネル行かせていただきますね。はい、こうまあここ本当はもう例えば女子のワンレンやったらもう絶対僕ここチョップしか入れないですね。ここはもうこれ入れたらもうペラペラになるんで、アンダーのもうちょっと上から入れていくっていう感じです。でももうこれは入れちゃいますね。これを1パネル持ってちょっとだけ下げますね。1パネル持ってこれで持っていきます。で1打、これを1打、これを1打、これを1打、これゆっくりでいいんで、ゆっくりでいいんでこれでやっていきます。これでこんだけ取れても切り口はわからない状態になってる。多分ボーンっていっちゃってる。だから切り口が見えるっていう状態になってる。このリズムでもうちょっとここももう一回いっちゃいますね。この体、このリズムもう手も1、2、3、4、体でスライドして動かしていく。もうこのリズムが身についたらもうオートマチックで出ていくっていう感じになってる。じゃあ行きましょうか。はい。でこれ皆さんウィッグ毛質がいつも切ってるウィッグよりちょっと悪い方です。はい。でよりこう広がりやすいので、こっちの方が顕著に出る。そのウィッグを用意してます。で一旦台座のところぐらいまででワンレン切っていただいていいですか。もう適当でいいのでどっちかが2人ペアのどちらかが好きですね。はい。ここでいいです。はい、もう台座ぐらいでいいです。台座。短いところと長いところを毛量を減らしていくので。では、OK ですかね。手出して。はい。OK。じゃあ、一回、じゃあちょっと、じゃあこのビデオ一紹介していいですか。で、皆さんこのままペアで半分こして半分お一人半分お一人でこの下から上に上がってすいていってもらっていいですか。でこれ時間かかっていいんで一台一台丁寧に入れてみてください。いきますね。これもうここから上がっていって、これじゃあちょっとウィッグ、これスキー用の僕のウィッグないんで、ここのパネルだけ僕行かせていただいていいですか。はい、いきます。じゃあこの下パネル行かせていただきますね。はい。ここ。ここ本当は例えば女子のワンレンやったらもう絶対僕ここチョップしか入れないですね。ここはもうこれ入れたらペラペラになるんで、アンダーのもうちょっと上から入れていくっていう感じです。ここ
でももうこれを入れちゃいますね。これを1パネル持ってちょっとだけ下げますね。1パネル持ってこれで持ってきます。で1打、これを1打、これを1打、これを1打、これゆっくりでいいんで、ゆっくりでいいんで、これでやってみてください。これでこんだけ取れても切り口はわからない状態になってる。多分ボーンっていっちゃってるんで、だから切り口が見えるという状態になってる。このリズムでもうちょっとここもう一回いっちゃいますね。この体、このリズム、もう手も1、2、3、4、体ごともう体でスライドして動かしていくとか、もうこのリズムが身についたらもうオートマチックでできるっていう感じになってる。じゃあ行きましょうか。はい。手で取りに行くんで、もう体でもうなんかこういう感じですね。こういう感じです。もうでも体が入りこなかったら多少こうなるのもしょうがないです。はい、でもこういったことですね。はい、こういったことです。でも別に縦にいってもそんなに変わらないです。はい。ただなるべくこう下から入った方が。はい、あ、すみません。今日だから。セニングで崩しがちなんですけど、はい、チョップで崩せた方が絶対いいです。はい、セニングだと毛先ばらつくので、チョップで方向づける癖をつけておいた方がいいと思います。例えば、この状態やなんかタイミングだろう。今はゴーンだろう。これこの間使ったんですけど、こっちに流した入れ方、平均どうしようかな。こっちに。それをいつも常にこうしてこういう位置でやる。例えばセンターパートでこう流したりとか、こう入れてこう入れる。そこはもう全部そのハサミで考えてる。切り口は全部イメージして切れるようになってくる。セニングだと絶対だって島がバラバラになっちゃうんですけど、でもそれシザーでいけるようになるともう全部コントロールできる。逆にこの場合こっちに手が流したりとか、毛先がこっちに来るじゃないですか。これはこういうふうにして、そうですね。自分の入れやすいように入れるようになる。ただもう絶対紙の癖っていうのがこっちに向いてるけどこっちにこう入れたらこうなるって言ったらそれ必ずしもそうだよ。しやすくなる。はい。もう物理的な要素をパッドで叶えられる物理的要素は全部ハサミで仕込んでおきましょうよねっていうだけの話だ。これはもちろん癖とかいろんなこの間も言いましたけど高いところから低いところに流れる頭の丸みの要素も全部関わってくるんでその要素も全部考えた上でハサミをシザーでいった方がいいです。アイロンとか入れた時って、チョップでやったらなんかばらつくイメージがばらつきますあるんですけど、アイロン入れた時はチョップの時はばらつきますね。そういう人もしアイロンでめっちゃセットするんですってあれやったらセニングの方がいいです。アイロン挟んでやる人はセニングだからそのインナーディスコネクションもあんまり入れでもね細かく入れます。めっちゃその細かさはもういくらでもコントロールできる。例えば女子の前髪を切る。僕は、ね、女子の前髪を切る。これ女子の前髪を切るということは、こうやって例えばここちょっとこれを足する。これとかもそれで大丈夫です。元がもう例えば
この1パネルを1打で根元の終盤計算でいうのが0度である角度入れるのはハサミの角度が0度だったんですよね。角度0度、5度、10度。間引いてるみたいな。間引いてるっていうか、間引いてる。だからセンチメーターと1パネルがいけない。持ったパネルの毛量に対して、この例えばここもここでピンポイントで削ぎたいところが根元のどこなのか、ここなのか、ここなのかっていうのを全部、だって毛量全員違うじゃないですか、部分的に。だからそうそうなるじゃないですか。で、こうなって、ここ結構ケース少ないのに、ここだけ入れる。これで OK。これ1だと全部、全部だとそれできない。だから僕は知った。あれとかもマスターしたんで、いや、それをしてる。それセミナーないですか？ありますか？やりますか？チップがあれなんですよ、粗いです。チップがちゃんとここの点で取らないとダメです。そうそう、チップを下まで取っちゃってるからダメなんですよ。そう。なんならもっとチップちっちゃくて高速にしてるんですよ。チップちっちゃくして高速にしてるんですよ。サロンワークやるときは、例えば本当これぐらいでいいです。こうするのもラインなんか絶対出ない。正方形なんですよ。長方形だったら長方形のこの下の切り口がどっちかというとこの正方形から線でいうと長方形でしたね。長方形でした。ちっちゃくてちっちゃいちょっと正方形だからちっちゃくしてこれぐらいで入れるんだったら絶対読んでたのと最後押さえて適当なの20年分のカットでしょ。大丈夫。さあ、2人ちゃんと聞けるところにさ、おもろい。中に
下の方でね、それ言っちゃう。めっちゃ時間かかるからなんかあ、そうか。意外となんかこんなのいるはずなの。これで細かくいってるのは、まあ同じことです。
皆さん指置いてもらってもいいですよ。この持つ時、開閉する時にここに指置いて下から行ったらもうちょっと安定が、これ癖なんで置いてやりにくい人は置かんでもいいです。置いてやりやすい人は置いてください。そういうことなんです。これが下取っちゃったら下をいっちゃうんで、だから湿布の取る均一性が大事です。だってカットって左手が大事なんですよ。こっちも一緒です。左手のこの土台持ちがめっちゃ大事なんで、これでどこをどうする、僕この時肘こうやってませんから、基本こうやってるだけなんです。こういう感じです。こういう感じです。もうなんかここはこんな感じです。変わってないです。行って、はい。そうだからこう言ってるじゃないですか。こう言ってるじゃないですか。このリズムになってくるんですよ。そうです。でそれで下を下まで行っちゃってるんですよ。これ下を長く取っちゃってる。だからもうここの上積みだけでいいです。上積みだけ取る。はい。上積みだけ取る。皆さん下取っちゃってるんですけど、もう上積みだけ取るって感じ。まだ下取っちゃってますね。そう。はい。上積みだけ取るっていう形でやってもらったら。いいですね。いい感じですね。さっきよりよくやってました。めっちゃ。全然いいです。みんな言ってもいいですかね。これ、はい、もう、後でも、なんか、なんて表現しようか。すごい状態にしてもらっていいです。毛抜けた人みたいになってもいいです。でも、いい感じになってきましたよ、この姿勢だと。はい。その感じです。それをひたすらやる。塚本さんの時もそういう感じ。彼でしょ。15分ぐらい。そういうのを的確にピンポイントに高速でやれる。なれます。ほんまになります。
こういう感じです。こういう感じです。僕動いてないです。そうそう。めっちゃ揺れるよな。そう、自分のとこに持ってきます。そう、スタートしてたら、たまにグリッっていく。あ、グニっていくやつ。それどうやる？開閉の感じちょっと待って。まあグニってなるのは開閉の圧が少なすぎるっていう。とあと毛束を持ちすぎた。ビビってちょっとでも。あ、持っちゃうの、取っちゃうの。あ、やったらもうちょっとチップちっちゃくしたら。動かないやつ。このままぶっ通しで、1時まで行きますので、お手洗い行きたい方いたら全然行ってください。大体一通り切ったら、1回レングス変えてみて、メンズバージョンぐらいにして、また短い手の隙をやってもらうんですけど、2週目ってですか？2週目ってですか？全然いいですよ。なんかそれ言ってもいいし、次1回レングス変えて、もっと短い毛にして、で、そぎ入れてみるっていうのでも全然いいです。で、持ったら感覚変わるんで。一回レングス変えてみて。ベルボートですか？はい。福岡で。いやいや、それでないです。あ、そうですか。それ去年されるんですか？まだまだ見に行きます。ぜひぜひ。でも多分もう一回撮ってもらって。あ、いいですよ。そのまま。きちないかなってめっちゃ入ってるけど。ここで終わる。寝てんのかな。この辺で終わってるんですけど。もうちょっと。なったらもう。ここからまあちょっと。持ってくる。持ってくる。めっちゃなんかめっちゃパだからこう取ってこっちもぶれるこっちもぶれるやったらあれなんですけどもう取って持ってきてこのままこういう感じです。だから見てないんですよ。なんか僕も多分目焦点当てないですよ。こういう感じですよ。マジで。そんな感じです。だからもう自分の体のリズムがあるからこれで。ちょっと乗るくる。
そうそうそう。坂田師匠どっちかっていうと動きのリズム的にはこういう感じ。僕が必要なんです。ここですか。営業の感じで。わかりました。OK。じゃあ行きますね。これからだから体でここの1スライスはもうこれです。はい。もうで一発で。でもここの毛先出てるところはこれで。それぐらいなんですかね。もうこれぐらいのリズムです。速度です。ベースパンパンパンってくるドライブを全部インナーディスコに入れて、あとはもうちょっとでいって、その線がレンタルのことでしょ。ちゃいます。これその練習が例えばほぼ貸したいからやりますよ。いろんなことはやりますけど、その基本の型っていう今回のそのカニナイが作ってるやつなんですけど、ダスをただただめっちゃ少なくしようみたいな。だから後で5号切るマシンもダスめちゃくちゃ少ない。そこ切らんねやっていうので終わる。みんな無駄なダスだから今回この間のダスあれセンターバック4パーでできたダスで僕いつも1パーでできてる。毛先行くから毛先行くんでも1パーでできてる。あれブロッキングもしないです普段。ただその人に教えるときにブロッキングを教えてないと、ただブロッキングを教えてない状態から粗切りを教えるとブロッキングできなくて中の使いがわからない脳みそになるから、だからパネルで取って教えるんです。ただサンドワークできてるときはもうセンターパーの刈り上げの人からウィーって買ってそのまま一撃でもリフトで指4本分一発切りです。で、その刈り上げの部分でちょっとつないで、でもここも全部一撃切り。一撃で一撃。で、あとはもうそれでしかも僕はそれを持つないっていうのを絶対してないし、で、それをめっちゃいいんですよ。あと結局しかこんな切り方してる人いない。圧倒的に違う。だからメキカと10分で分かる。もうちょっとこう持ってもうちょっと動かしてください。こういう感じ。こっちは動かしてこっちは動かしてブラスの時にここセットしたらここに持ってくる。そうセットしたらここに持ってきてでいく。セットしたらここに持ってきてセッ
気持ちだけこう。長い人は出す。ロングの人はこういってこういって持ってきてこんな感じですめっちゃ長い。でもだってこういった時にこんだけ長いと一発でいけないので、もう1、2ではこんだけ長い。そうそうそう。ね、ここまで来ました。いいでしょう。そんな感じです。だから、そう長かったら出すわけ。でもまあね、そうレディースがいらない。じゃあやったらもうそれ1だけです。でもこのスタート地点、これ後のカリキュラムに載ってるんですけど、スタート地点こうなんで、これやばい。だからここの網戸がここなんですよ。マッシュ固まる。これと、まあ、展開図にはあるんですけど、ここからまず1番目のスライスですけど、これ絶対固まり固まってるんですよ。ここで1、2、3、4、5で、ここは1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、98、99、100、101、102、103、104、105、106、107、108、109、110、111、112、113、114、115、116、117、118、119、120、121、122、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、143、144、145、146、147、148、149、150、151、152、153、154、155、156、157、158、159、160、161
り上げマッシュでベース切って僕ここまで入れることお客様がここまでであえてバーで言うとここにもこういうここだけこれねこれお客様にやっぱりめっちゃよくわかる中身見えないけど気にはならないけど短く立ったけっていうのが立つんですよ立つとここ根元支えるんですよでだからこうしたとめっちゃ浮くっていう感じでもこれ入れどころミスったらそのだから僕は絶対わかりますこのラウンドのすごいけど絶対であと分け目を分けじゃない限定でそこに絶対買ったんじゃない分けるでというに僕もカットした時に分けるっていうのをやったらピョンって入れてくれるでもそれ作らないとどうしたらこの人が最後まで聞きたいからこう言って持ってたらあれなんで危ないのでこうが全然いいですよ。もう初めウェットとかで鳴らすバンバン鳴らしてもらっていいですか。悪くするくらいの。悪くしたら育ててくる。そうですね。ちょっとこうやれ。で目視で見たらキーのバーっていくのはパワー不足ですけど、まあずっと滑るまあそれぐらいの多分緩めが前髪にちょっとこういう場合マッシュの今からやるやつそうです前髪は無線にチョップ入れますベースで削れるのはいベースでほぼ削れるのチョップ入れてもいいですよ一応入れないでここはここからはここはこれぐらいしか出るんですよ。で僕営業ベースでお客様これマッシュやって刈り上げマッシュの部分があって何も手に触ってないじゃないですか。ここないんで。ここまででこれなんでかっていうと見て可愛いなので人による多毛でペタコラしたっていう多毛やけどなんか余裕が出てこれの方がいいだからここに短い手が見えない短い手が仕込まれるんですよこれ初じゃないでも毛流は絶対こうだからここ根元浮くんでめっちゃセットしやすいだってこうやって浮くじゃないですかもう線路で見たら絶対ただパサパサこういうのに部分的に出したこれも全部狙ってやってこれはポイントで荷物を使って洗いこなしていったら今のこの毛をどうしたいのか分かるようにやるとしたらセリーがあなたの量を減らす今このお客様はこっちに生えてきてもうこっちにどう考えてもみんな前に生えてるんですよほとんどでも動かしたいけど動かないだったらこう向いてるんですからこの人がセンターパートしないっていう前提でやったらここ入れて中から23スライド23パネルでじゃあ、この数字にはどうするんですか？ここはもう
もうそれ入れたらやばいです。食店もこれはもうチョップでもっていうのが出てきてすごい来てたなと思ったらセンターパートの時はここの一番表面のあれでチョップできましたし、ゴーゴーロシみたいなスマッシュの時はここメインが入ってくるんで別に上で入れてもいいですって感じですね。折り返してなんか中に板がねなくなったり言っちゃってください。薄いマスがなくなったりそれで言うなるじゃないですか。まあしてもいいんですけど、たまに板が逆に入れられたりとかなくされたりとかして切ってる時に空中分解ありますありますありますきれいにしようとそうしたらなんかガシャガシャになったんですパカッと板バネが入っても逆に走るそうですねでもね最悪こうお客さんと受けて緩んでしまってパシャンじゃなくて顔とかに最悪なんであんまりおすすめはしない自分の仕事を忘れてしまいましためちゃくちゃ減らしたんですよ。むっちゃ軽かった。むっちゃ軽かった。過去一軽かった。いいですか。これで1ヶ月よね、ちょうど。そうですね。じゃあ。で、ここも、さっき多分言ってた、ここもめっちゃ入れてる。わかります？ここめっちゃ軽くなった。ここもめっちゃ入れてる。でも切り口わかんないでしょ。めっちゃ割りまくりました。でも自分は細かく言います。デリケートで特に女性はその短い毛と長い毛をずらしてボリューム出したいとかないのに基本落ち着かせたい。チップはちっちゃくしたい。でなじませてる。だからちょっとカット時間かかりました。ありがとうございます。少なくするのも同じですか？全然同じです。同じあれですが、ここって玉だから、はい、ボールが
もうめっちゃ減らしてます。大体減らすときもはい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 。同じやり方で僕これでやるときはこう持ったときにこれいっちゃダメなんですよ。なんでかっていうと短いので、なので僕は逆側から回り込んでこっちはスライドできます。こっちでこれで女性のボブやったら逆から回り込んでスライドできてこっちから向いてあとはそうですね、パツンって取らない感じですね。ここはその例えば女性のショートボブできるんですけど、でもショートボブやったらなんかこの辺のフォルムで大事じゃないですか。なんでこれその毛の人をここの耳裏バーンっていくと、ラインが全部なくなってしまう。ここの耳裏のフォルムはスライドカットで作ることです。スライドで削る、もしくはチョップでそうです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 。だからまあここはまあ要はここの毛のたまりってここの生え際は関係ないんですよ。生え際は関係なくこの上の部分なんでここはバストです。上の方の生え際と関係ないならここをグッとしまってでここの重たいところをどうしてもなんか切りにくいんやったらもうこことかセニムでも出したらいい。全然いいです。